今日は2016年1月8日です。朝日新聞の一面には、北朝鮮の核実験を向けて、安保理が制裁協議をやっているという話ですね。まあ、中国すらもこの北朝鮮の行動に非難している状況で、孤立無援、1月8日、ならずの物国家で、どこも北朝鮮に味方しない、これで不思議に思うのがですね、なんでアメリカは北朝鮮を攻撃しないのかという話ですよね。イラクが大量破壊兵器を持っているというふうに言われた時には、結局アメリカはイラクに軍事攻撃して、実は持っていなかったのにかかわらず壊滅させてしまった、イラクと北朝鮮と一体何が違うのか、どっちもアメリカに対して敵意をむき出しにして文句あるなら戦うぞと言ってる、軍事力の差はあるんでしょうね。北朝鮮の方がもうすでに軍事力を整えて原爆を持っていることが分かってる。しかしそれ以外を抜きにすればね、多分北朝鮮に対して軍事攻撃を行って壊滅させた方がその後の混乱はない。なぜなら北朝鮮の場合は韓国と併合して、一つの民族にもともとなりたいわけですから、なってしまえば北朝鮮、ちょうどドイツが西と東がくっついて元に戻ったように戻ることができるわけですよ。そういう意味ではイラクのようなその後武装勢力が争ってイスラム国が生まれるような、そういうことは起きないわけですよね。にもかかわらずイラクに軍事攻撃を行ったアメリカがそれをやろうとしない。結局その裏にはね、こういうイスラム国にしても北朝鮮にに関してもそういうものを残しておきたいという人たちがいるということだというふうに思いますよね。結局軍産複合体、国際金融資本、こういう人たちはこういう火種を残して軍事的緊張を残していた方が自分たちにとって都合が良い。イラクの場合にはそれをぶっ潰して中で、中東の中で勢力自体が暴れ回って、そしてアメリカはそれを収めるふりをして実は収めない、そういう軍事的緊張が高まっている状況が続けば続くほど儲ける人たちがいる。だからそういうことが仕組まれている、そう考えるのが私は妥当な考え方なんだろうと。それにしてもこの北朝鮮の存在というのは危険極まりないわけです。一番危険なのは原発に対して攻撃することですよね。これがやらないという保証はどこにもないですよね。にもかかわらず世界中がこの原発に対して、どこかが、北朝鮮に限らずですよ、どこかが軍事攻撃を仕掛けて世界中を混乱にして壊滅に導かない、そういう保証がないのにそれを議論しないというのは私には理解できない、不思議でしょうがないと思います。
度だそうで、気温が相当低いですね。今日はフレールの単語の3番目、この3番目の曲が一番このフェレールの4つの単語の中では有名だと思いますね。昔正村教授が NHK テレビのギター講座でこれを教材として使って教えてましたね。やってみます。ということで今日はこれくらいしておきます。